今日から札幌羊ヶ丘展望台で開催されている秋の味覚祭り、小樽市や常呂町、猿払村の3つの市町村から取り寄せた新鮮なホタテが網焼きで販売され、食べ比べを楽しむことができるほか、1日100名限定で焼きホタテの無料配布も行われています。あ、美味しかったです。すごい、なかなか、ね、やっぱり地元のものじゃないと味わえない味かなと、ね、こういうので味知れて他のなんか食べ物も買ってみようかなっていう気になるんで。北海道の秋の味覚が楽しめる秋の味覚祭りはあさって午後3時まで行われます。